はい、皆さんこんにちは、フラワーズ出身です。皆さんお待たせしました、 N フラワー主催のオンラインフラワーデザインコンテストコレコンの結果発表をしたいと思います。では早速いってみましょう。どうぞ。はい、まずはこちらみなこりさんの作品です。この作品すごくよくできてます。まずね、ソテツとこの赤ずれですね、まあ、こういう花材 でこのようなね作品のに作り上げるっていうのはとても難しいです。で、ソテツをね全部分解再構築してこうしなやかなねラインにこう仕上げて、それでね、ソテツを分解再構築して構築し直して、でそこに他の画材を入れて最後にこの赤ずれでねきちんとこう流れを出してるんですね。これはね本当にこの画材でねこの作品を作り上げたのは素晴らしいと思います。はい、続きましてタムギさんの作品ですね。この作品もねとてもよくできてます。ただ下に巻いてしまった、ぐるっと巻いてしまった装鉄ね、ひらひらとしてるのありますよね、器のヘリのところに。これとあと上に、硫化デンドロが2本立っててそこに添えてる赤ずる、まあ、この辺りの入れ方が、ちょっとねあのミスマッチになっちゃってるかなって気がするんで、その辺りをねあの他の部分、それ以外の部分の流れがすごくいいんですよ。だからそれに合わせて入れ込んでいったらもっともっとこの作品は良くなったと思います。ただね、あの画材一つ一つよく見て、あのそれをこう生かして入れようとしてるね、あの、のがすごくよく見えるんで、僕はねその方向性すごくね好きでいいと思ってます。はい、はい、続きまして小泉さんの作品ですね。こちらねいろいろとね小泉さんあのこの作品以外にもたくさん作ってくれて、その中はね、まあ、一番いいのをピックアップしたんですけど、まあ、この袖鉄のね流れとか、また谷渡りの流れもそうですけど、それに赤ずるをこう添えていってて、なかなかこう流れを出そうとしてる、のは苦しんでると思いますけど、あの出てて、とても良いと思います。ただまあ硫化デンドロの直線のところをねこうピョンピョンと出してしまったところとかが、やっぱりこういう流れを出してしま、流れを出したときはね、あの、もうちょっとこう短く入れちゃった方が良かった気がしますね。まあ、全体的にね、まだちょっと粗いんですけど、だんだん、やっぱこの難しい課題ででもね、ここまでまとめ上げられてきてるのは、大したもんだと思うんで、このまま頑張ってください。はい、続きましてね、高橋さんの作品ですね。これはね、とてもよくできてます。さすがですね、ソテツをこう、綺麗にね、同じ方向に丸めて、まあ、それでね、できた空間のところに赤ずれのね、動きで、またその空間を埋めるように、こう入れ込んでいって、で、そこに直線的なね、ラインを出さないように、硫化デンドロはこう短くまとめて入れてますね。もうこれはね、完全にこう、的確に、花材すべてを入れ込んだ、とてもね、うまい形だと思います。でこちらがね裏から見た形なんですけど、あの裏から見てもねとってもよくできてますよね。やっぱりいい作品っていうのはね、表から見ても裏から見てもちょっと違う表情がしていて、まあ、どちらが正面でもいいかなと思えるぐらい、よくできてるもんですね。はい、はい、続きましてこちらみーみーさんの作品ですね。これね、ソテツをきれいに丸めて表と裏でねこう表面と裏面をこう対比で見せてるんですよね。この辺りねとってもね面白い見せ方だと思います。これねあとそこのねところがすごい面白いんですよ。だから、ソテツの表面のところから派生する他の花材の動きで、ソテツの裏面を見せたところから派生する、まあ、裏面だとちょっと色が違いますからね。そこから派生する動きの部分を下にこう入れ込んでいって、それをまとめ上げたらかなり高度ですけど、あの、すごい作品になったと思います。まあね、今の状態は、まあ、形で捉えて全部こう入れてしまってるんですよね。だから、その表面、裏面にした部分のところがすごく、この作品の中面白い部分なんですね。
だからね、そこのとこはちょっと生かしきれてないんですね。だからそこを生かすような形で花材を入れ直していったら、とってもいい作品が、もうさらなるいい作品に生まれ変わると思います。はい、続きましてこちら加藤さんの作品ですね。これはね、すごい素晴らしい作品になってますね。ソテツの使い方がとにかくすごい。この使い方だと、なんかこのソテツっていうか、ソテツをね、他のお祝いの例えばちょっとしたアレンジとか、オブジェとかそういうのに使いたくなりますよね。でそのぐらいちょっとね、この使い方はうまくすごいね、使い方を、ね、編み出したと思います。なかなかね、これ今までも僕見たことないですよ、この理想鉄の加工の仕方って、特にね、このラインで、ね、流してるラインの綺麗の作り方、綺麗なラインの作り方とかね、そういうものも絶妙です。これはね、とっても素晴らしい作品ですね。はい、続きましてこちらリリアラさんの作品です。これはですね、いろいろとソテツとドラセナと、谷渡りとリューカデンドロとって全部をね、この一つの形の中にこうまとめて重ねた感じなんですよね。でね、これね、この使い方でうまく見せるのはね、今回の花材はね、かなり難しいと思います。だからここまでにこういう使い方で仕上げたリリアラさんはね、俺すごいと思いますが、ただね、方向性はね、多分この方向性に持っていくとこれがマックスぐらいになってしまうんで、もうちょっとね、やっぱり展開を広げたライン使いの方に持ってった方が良かったと思います。はい、続きましてこちら矢島さんの作品ですね。こちらね、フォルムもね、狙いどころもいいんですけど、やっぱりね、ちょっと重なってる部分ですね。ソテツとリューカデンドロと、赤ずるがね、重なってく部分あるじゃないですか。ここの部分をもう少しこう、明確に綺麗に見せていった方が、作品のグレードが上がったような気がしますね。やっぱりね、重ねるとやっぱこの作品ね、きついんですよね。普通アレンジって重ねてもいけるんですけど、今回のこの花材めっちゃ難しいじゃないですか。で、重ねるとなかなかうまくいかないんですよ。なのでこれも少しね、こうソテツの部分とリューガの部分と赤ずるの部分をもう少しこうグルーピングして分けていったらよかったんじゃないかなと思います。はい、続きまして山本さんの作品ですね。これはね、やっぱり重ねてきてるんですけど、ただね、この重ね技はね、悪くないと思いますね。ただね、上に出てる、上の後ろの方に出てる装鉄とかが、少しね、いらない部分があるんですけど、そういうのを削いでいったら、とってもね、いい作品になると思います。あとね、右側に出てる谷あたりもいらないんですね。もうこれ完全に左側に向かっての刀流しの横型一点集中型にした方が良かったんじゃないかなと思いますね。まあ、そういう部分で、とてもね、難しいテクニックに挑んでますけど、なかなかね、うまくハマってできてるんじゃないでしょうか。はい、続きましてね、平岩さんの作品です。これね、かなり大きくアウトラインを取ってます。この花材ね、かなり大きくアウトライン取るのは、僕はね、ありだと思ってます。ただ大きくアウトラインを取ってた時に、こう、大きく作品はしてるんだけど、中の、要は、フォームの部分とかね、の緻密さっていうのが、あると、この強弱のバランスがね、すごくつくんですよね。だから今回この作品もこの大きい役どころの枝はバーンと出しといって、このまんまのフォルムで作り上げて、で中の手前の部分のアレンジメントの上の部分のところですね、そこはもうちょっとこう細かくキュッと何かを入れたら、もっとこの作品締まってよくなったと思います。ただね、それぞれの、こう、なんだろうな、花材の個性とか特徴とか、ちゃんとね、こう、表現しきれてるんで、僕はね、この作品、とてもいいと思います。
はい、続きましてこちら山崎由美さんの作品です。これね、とってもよくできてますね。ソテツのね、こうなんだろうな、ラインの作り方、赤ずるの使い方、そして中の硫化デンドルとかの位置ですね、位置関係、とてもね、よくできてます。はい、このぐらいね、すっきりこうスパーンと見せていくと、やっぱこう綺麗ですよね。なかなかね、こうスマートに綺麗に、狙っていい作品に仕上がってると思います。はい、続きまして斉田さんの作品です。こちらはね、とってもなんだろうな、今これ正面から見てるんですけど、横から見るとね、ダーンと躍動感が出て、なんかこう正面と横と違う表情があって、でまたね、中の方のアレンジもきちんとこう入ってるんですよね。だからね、僕ね、これとってもこう実物見ても素敵な作品なんじゃないかと思って眺めてました。この下の方のまとめ方も今回とてもいいですね。斉田さん、グッドです。はい、続きまして佐藤道夫さんの作品です。ミーシャケイトさんですね。この作品ね、めちゃくちゃいいです。フォルムもすごく綺麗に入ってますし、なんだろうな、ライン一つ一つもめっちゃ綺麗に入ってるし、またね、このソテツの使い方、面白く使いましたね。なかなかね、やっぱりこの先っぽにね、赤ずるの先につけてるの、これとっても効果ありだと思いますよ。この作品はほんとスッキリしてかっこいいし、とてもいい作品だと思いました。はい、はい、続きましてリプロンさんの作品です。この作品ね、すごくインパクトが強くて、とってもよくできてると思います。このソテツをね、そのまま横にして、ソテツってほら、水つけなくてもほぼ大丈夫なんですよ。このままドライフラワーになってっちゃうんで、だからこのままドンとこう貼り付けた感じ、そうすると一番こうインパクト出るじゃないですか。だからね、こういうグリーンのね、見せ方っていうか、そういうのはね、とってもこう今回効果的な飾りだと思います。ただね、ちょっと左に出てるね、硫化デンドルが一本ね、置いてけぼりになってくる、してるし気がするんで、まあ、そこね、赤ずるのアクセントラインかなんかをね、ちょっと一本入れてあげたらよかったんじゃないかなと思います。はい、続きまして西野さんの作品ですね。これね、西野さん頑張りましたね、すごいね。まだね、このレッスンも全然こう始まってない段階なんですけど、これね、この段階でね、これだけ明確にいろんな素材のね、特徴というか、それをね、アレンジメントの中に活かしきれたら、僕とってもいいと思いますよ。ただね、もちろんね、こう、フォームの部分の処理の仕方とか、そういうところはね、まだ全然荒いんですけど、ただ上のね、こう、躍動感とか、そういうもののまとめ方はとってもうまいです。ですから、このままね、行って下の部分をね、こう、修正していけば、とてもね、こう、いい作品になると思います。はい、続きましてね、こちら、秋葉さんの作品ですね。これね、すっごいインパクトつけて作ってきてます。でこのソテツとこの硫化デンドルと赤ずるのこの部分ね、入れる部分を明確に分けてドンドンドンっていう感じで入れてるんですけど、まあ、ただね、これインパクトね、これちょっと強すぎのような僕は気がするんですよね。だからもう少しこの赤ずるね、まとめちゃわないで、アクセントラインにね、使ってったらよかったんじゃないのかなと思います。結構ね、この作り方でアクセントラインをドーンと流したら、僕ね、すごい素敵にできるんじゃないかなと思うんですよね。今だとね、ちょっとこう、まとまりすぎてて、力が強すぎて、ちょっとこう、なんだろうな、ドンっていう、起きましたって感じになってしまってるんで、やっぱアクセントラインをちょっとうまく使っていきましょう。はい、続きましてね、滝さんの作品ですね。これはね、とってもよくできてますよ。ね、やっぱりこう、なんだろうな、ソテツの、入れ方とか、そういうのも、さりげなく、さらっとこう、やりすぎてなく、さらっと入れて、バンバンバンって感じで入れてますけど、ただ、この、真ん中に入ってくる谷渡りのね、位置とか、その素材感とか、これ全くね、こうベターっとこう全部葉っぱがある谷渡りだったら、
ちょっと重すぎちゃうんですけど、ここうまくこう抜かした谷渡りに出てきてますよね。こういう抜け感があるのがとってもね、こういいと思います。あの作品ね、特にこう葉っぱを丸めた先っぽが出てるこの先っぽの部分とか、そういう細かいところがすごい明確にこうビシッと決まってるじゃないですか。だからね、僕ね、これはすごいね、素晴らしい作品だと思います。はい、皆さんいかがだったでしょうか。今回のね、花材はやっぱとってもね難しかったですね。あのなので明確にこう吉原氏が分かれたと思います。いい作品っていうのはやっぱりこう一つ一つの素材をそのまんまだとね、ちょっとこう粗いんですよ。今回の花材粗くなっちゃうんで、ちゃんとこう加工して綺麗に見せて、その適材適所にこうビシッと入れてった作品がやっぱり綺麗な作品で、あの見えてくると思いますね。だから皆さんね、そういう部分をねよく見て、そういうところはねちょっと見習っていくっていうところをすると、よりこう高みをね出た作品ができると思いますので、ぜひね参考にしてみてください。ではね、今日ねとてもいい作品6個あったんで、その6個の作品、優秀作品をここに発表したいと思います。まず第1作目は、加藤さんの作品ですね。あのこの相鉄のね流れ、もうあれはもう絶妙でしたね。特に相鉄の加工の仕方、あれは多分ねどこでも通用する綺麗な素材。相鉄あんなに綺麗に作るのはなかなか難しいと思いますけど、すごいよくできてました。はい、なので作品は優秀作品に入れさせていただきました。続きまして、みなこりさんの作品ですね。あの作品も、まあ、要するに何だろう、分解再構築してありえない、まあ、あの花材でね、多分あのアレンジに仕上げてくるってめっちゃくちゃ大変なんですけど、その中でねやっぱあの作品にこうビシッとこう仕上げてっていうところがすごいなっていうふうに思いました。なので選ばせていただきました。続きまして、高橋さんの作品ですね。やっぱりこう素材感、一つ一つの素材感をきちんとこう生かして、表もね裏もね、違う表情ですごいねいい作品に仕上がってました。なので、作品選ばせていただきました。続きまして、佐藤道夫さん、ミーシャゲートさんですね。この作品ね、とっても良かったです。特に相鉄ね、赤ずれの先につけたりとかっていう、この要は造形ですよね。もうね、造形がとっても決まって、フォルムすごい綺麗に写ってたじゃないですか。あそこまでねやっぱりやり込んだっていうのもね、とても素晴らしいことだと思います。なので今回は選ばさせていただきました。続きまして、タキさんの作品です。タキさんの作品も、なんだろうな、やりすぎない綺麗さっていうところの表現が、すごいねよく出てたと思います。なのでね、なんだろうな、加工とか分解再構築とか、やっぱりこうすっごいやってすっごい綺麗にしてっていう作品が多い中で、こうさらさらさらっといけて、パンパンパンといけて、なんかこう綺麗って感じで、なんともこう素朴な素材感も出てたし、作品も良さも出てたし、とてもいい作品だと思いました。なので選ばさせていただきました。あともう一個ね、山崎由美さんの作品、その山崎さんの作品も今言った滝さんの作品と似てるんですよ。でね、それより少しだけちょっと加工してるかなって感じですかね。なのでこのラインの流れとかもねやりすぎてなくて、とってもよく綺麗にできてましたので、山崎さんの作品も選ばせていただきました。今回はね、この6作品を選ばさせていただきました。本当ね、こう、紙一重でね、入ってこれなかった人もいるし、あとで今回ね、うわーって重ねちゃった人はね、やっぱりね、どんなに綺麗に見せようとしても、今回あの飾りだとね、難しいんですよね。なので、普段のね、こう、力が活かしきれてなかった人たちも、たくさんいらっしゃいましたね。なので、まあ、今回ねこう選ばさせていただいた作品の、いいところっていうのをちょっともう一回よく見て、まあ、今回すごく難しい課題で難しいアレンジメントなんで、
ぜひね、どこが良かったのかなっていうところを見ていただけると、またね、こう、一つ目のね、ランクに行けると思いますので、ぜひそのようにして活用してみてください。はい。ではね、今回はこちらでこのコレコンを終了したいと思います。皆さんね、とてもたくさんの力作をありがとうございました。また今月もね、コレコンありますので、ぜひコレコンご参加ください。今月はね、かぼちゃ入れたアレンジメントにしていこうと思ってます。はい。ではまたね、次回お会いしましょう。See you next time. ありがとうございました。